船橋市行田県立行田公園の脇の横断歩道です。本日は2025年の10月の24日金曜日です。私は船橋市議会議員の朝倉です。週に1回ここでスクールガード、これから登校してくる子どもたちの登校時の見守り活動をしております。で、横断歩道がこっちと、直角にこっちにもあるんですが、こっちの横断歩道が若干長いので、子供と車が交差しそうになった時に、この旗を掲げて注意喚起を呼びかけております。それでは間もなく子供たちやってまいりますので、頑張って見守ります。